モコと申します。昨日なんかセブンで全国発売ついに開始したこちらの豚ラーメン、はい、これ結構もうすでにコンビニとかで見かける、コンビニというかセブンで見かける人いると思うんですけど、これちょっと今回食っていきます。なんか何でもネットの評判によるとなんかめっちゃうまいらしいんで、でたまたまそのセブンに行きつけのセブンに1個だけ残ってあったんでちょっと買ってきました。値段が510円、税込みで550円ですね。はい、豚ラーメン富田製麺、富田っていうなんかそのラーメン屋監修のもと作ったそうで、もう味ももう本家本当に遜色ないぐらいのしっかりしたものを再現してるらしいんで、ちょっとこれを食っていこうかなと。もう匂いがね、まんまそのラーメン屋のそれ、本当に匂いが完全ラーメン屋っすね、これがっつり。ちょっと汁こぼれないギリギリまでちょっと引きつけようか、これ。こんな感じです。で、ニンニクも入ってて、チャーシューがまあ、やっぱ分厚いっすね。うん、で、麺の方がこれ、まあ、いわゆる二郎系的な、そういう結構デロンデロンした感じの極太豚骨醤油ラーメンみたいな感じで、ちょっといただきます。うん、うまこれ。いや、これもう店行かんでええんちゃうか、これ。こんなにコンビニのラーメンで味を再現できるんか。うん、麺の食感も豚骨醤油の出汁のこのパンチ力っていうから、それらも多分お店のと本当もう変わんないぐらい、まあ、こういう系のラーメン、また富田ラーメンみたいなの食ったことないねんけど、まあ結構こういう系食べるんで、まあ二郎っていうか、まあなんかこういうぶっといやつ、こういうラーメン好きでよく食べるんで、うん、あ、いや、これめっちゃうまいな。これラーメン屋行かんでええんちゃうか、マジで。うん、あと、まあ、お店やったらちょっと普通盛りぐらいかなの、まあ、決してマシマシサイズとは言えないけど、しっかり野菜も絶え間なく入ってきてくれてるんで、これ結構ヘルシーだと思いますね。うん、ニンニクの量結構すごいんで、あんま職場とか学校とかで昼休みにこれ食うのはちょっとやめた方がいいかもな。ニンニク匂いがしちゃうかも。うん、うん、こういう極太麺大好きわし。この油ともやしとキャベツと麺が絡まったここ、うん、あ、うまっ。ちょっとチャーシューいってみますか。チャーシュー、あ、お、なんかちょっと角煮っぽいな、このチャーシュー。なんとなくわかる。ちょ、俺がレンチンしすぎたのかもしれんけど、豚の角煮みたいな感じのチャーシューですね。うん、うまっ。うん、あ、これあかんわ、これ。これコンビニ磨いたら買っちゃうわ。セブンでしか今売ってないんかな。てかセブンオリジナルものか。うん、富田監修のなんていう中華そばなんだ。あ、中華そば富田。へえ、中華そばなん、これもともと。中華そばのお店なんかがこういうのやり始めたってことか。ちょっと今度本家の方にもぜひ足を運んでみようと思います。うわ、この醤油だしマジ最高、一番好きですね。
ラーメン俺を刺してくれ、その尖った醤油味で平和的叙情的ロマンティック、刹那的なぬくもりで、ラーメン俺の前にいて湯気の中で笑っていて、そっと寄り添いグッドエロティックな腰で俺を温めて、新鮮地平すすったもん勝ちの賞、世界とスープどちらも救う、俺は迷わずにね。おい、ごちそうさまです。まさか数あるコンビニラーメンの中でも胴を抜いて本格的であって、二郎系とかね、多分この富田中華麺、中華そば富田さんもそうですけど、こういう系のもうこってりどっしりしたガツリしたラーメンがじゃなきゃ満足できないって人でも多分おおむね満足できるボリュームになってますね。これめちゃめちゃうまい。これ本当おすすめです。コンビニ見かけたら、セブンで見かけたら絶対買った方がいい。